そして、水。四本すべてのアームの打ち上げが完了した。打ち上げられたアームは。宇宙空間で宇宙戦艦アバロンと連結し。騎士、ダークフパルス警部が完全体となって復活するのだ。すで<ー>にヴィクトリア議長はアバロンにて。 水のーの連結をお待ちになってたら来我々はこれより敵の残存勢力を総投し警部復活の万全の態勢で迎えるのだ白洋騎士団とキャンシード軍を殲滅させるため出撃するぞその必要はないこちらから来てやったぞ何 の声は…まさかキャンシード軍総司令官ロッキンガン今帰還した少し留守にした間に随分とこの王宮で我が物顔に振る舞ってくれたようだ この者たちに助け出されては聖騎士我が配下の将軍リンジー少佐そして白洋騎士団の方々 <laughs> 白騎士団か ラムウォール隊急ぎ兵を集結させよう敵将ロッキンガムをこの場で撃つたとえ差し違えてでもなはっそしてアバロンへ通じるテレパイプのデータを全て消去しおやつらをアバロンへ行かせてはならぬ 最後の後始末というわけか首相なことだなこのクロム王ビクトリア議長の理想の実現のためお仕えしてきた貴様らごとき議長の利を狂わせません A さんの誤差は今この私が正す ロッキンガーそこまで打ち落とす議会派の兵を率いる猛将クロムウォール決して油断するな心して戦え星の祝福を取っておき行きますよ つらなさい えー、さっぷり出て、あわせもっともっと輝かないと の種族はマキだ多少のパーツの欠損は耐えられるが今回ばかりは修復不能だなパーツの欠損そうかだからメルビーに首を切り飛ばされても平気だったのか 自らの損傷も顧みず主君のために戦った敵ながら見事な最後だこの男といい騎兵といい騎士ンダークファルスセイブといいキャンシードはよくよく機械に因縁がある国なのねはるか昔聖帝悪意狼とともに このバンドールに降り立った四つの種族その四種族のうちマキナが開いたのがこの国キャンシードだと言われている <laughs> 機械との因縁とは言えて妙だな確かにその通りかもしれんカッカ おメルヴィッよくぞよくぞご無事で士官学校の時から言ってるだろ俺は志を成し遂げるまでは死なないとだが心配をかけたなありがとうメルヴィ 全身機械のクロムウォールの体解体して研究しているないくら敵将とはいえ、綺麗すぎるぞクルーラ。丁重に葬ってやるべきだ。<laughs> ランブリッジクルーラまったく、敵に捕まるなんてらしくねえな、ロッキンガムオペレーションバベルの裏で。 議会派がここまでの計画を練り上げていたとは参謀総長として不覚でしたお許しください閣下言うなランブリッジ俺とて議会派を侮りその目論見みを見抜くことができなかった俺たちもまだまだ洞窟の闇に囚われているのかもしれぬな おユリみんな無事だったかジャスパーどうしたのその格好 <laughs> 俺は新しく生きる道を大海原に見出したのさ俺の先端からぶち込んだ艦砲射撃聞いたろやっぱりあれはジャスパー達の砲撃かありがとう助かってよジャスパー く、別行動をとって以降ちっとも連絡をよこさぬと思ったらジャスパーまさかお前が海賊になっていたとはなおっーザ、お前までこのキャンシードに来てたのかアイリーン対抗陛下から共同作戦の提案を受けこの地に来ることを決断したのだここでまさかお前と再会するとはな だが変わらぬお前の生き方に安心したぞああお前もな皇帝としての生き方がすっかり板についてきたじゃねえかよかったわね戦士さんみんなが無事に再会できて。 どうしたんだ、ローザー不思議そうな顔をしていやなぜか戦士が隊長と重なって見えてな2人は全くの別人なのになぜだろうなあいつ前よりも少し人間味が出てきたなだからかもしれないぜ皆さん市民の方々の避難無事に完了しました 街は落ち着きを取り戻してます。お、お、ポポなどの片付けない。これで一安心だな。ただ一つ、ダークファルスケイブのことを除いては。